أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين インシャサルラウレイマルサラムの生涯の様々な側面の中でも謙虚さについて話していました。今日もそのことについて話したいと思います。聖なる元首サルラルサラムの謙虚さの水準はどれほどのものであったのか。様々な場面において聖なる元首はそれを示していました。ハズレット・ヤヒヤ・ベナ・ビカシールからの伝承によりますと、聖なる預言者サラスがこのように述べました。私は一人の奴隷が食べるように私も食べ、そして一人の奴隷が座るように私も座るのです。なぜかというと、私も一人の人間に過ぎないからです。そのようなリーダーたちがするような振る舞いを私はしないと。またもう一つの伝承によりますと、ハズレット・アネスレタラヌからの伝承です。聖なる元者サレラレサラムにはラクダがを一頭持っており、そのラクダの名前はアドバーでありました。そのアドバーは、非常に早く誰も他のラクダに乗っても追い越すことができないほどでした。するとある若いベドウィンがやってきて、その競争でそのアドバーのラクダより早く走ることができたのです。するとムスリムたちは、そのアドバー、聖なる元者のラクダが追い抜かれたことに憤慨しました。なぜかというと、聖なる元者のラクであったからです。しかし、聖なる元者サラサランは教友たちの態度を見てこう言ったのです。これは神様が決めることです。現世において誰かが先行く人がいれば追い抜かれることもあるです。これは神が定めた法です。先を行くこともあれば追い抜かれることもあります。普通の人だったら嫉妬するかもしれませんが、聖なる元首は常に神の存在を見ており、そして神のみの偉大さを世界に示したかったのです。ですから非常に謙虚になりながら、これに起こる理由などはないと。これで神様の偉大性があらわになっていると。また、謙虚さについてもう一つの例があります。ハズルト・ウマルレタラの伝承によりますと、私は聖なる元首サレラレサルにウムランをする許可を求めました。聖なる元首は、その許可を与え、そしてこう述べました。我が兄弟よ、私のためにもお祈りしてください。私のためにお祈りすることを忘れないでくださいと。すると、ハゼルト・ウマによりますと、聖なる預言者がこのおっしゃったこと、このおっしゃったことの対価で世界のすべてを手に入れたとしても私はそれほど喜ばなかったでしょう。また、神様は聖なる預言者にドゥルードを送ることをマストとしました。そしてドアを叶えさせるための条件の一つを指定しましたが、しかし、聖なる預言者の謙虚さというものは自分の共有にお祈りするようにとお願いしたのです。また、どんなことをすることにおいても決して恥ずかしがらず、どんな小さなことであっても聖なる預言者は自分の手でして、他の人に示して、そして他の人にも教えていたのです。ある伝承によりますと、
ハズレット・アブ・サイド・ホドリからの伝承で聖なる元者サラララサラムがある若者の近くを通り過ぎました。彼は羊の皮を剥ぎ取っており、すると聖なる元者は下がりなさい。私があなたに正しいやり方を教えましょうと。なぜならあなたはこの正しいやり方を知らないと。そして聖なる元者は自分の手を、肉と皮の間に入れ、そして奥まで聖なる元者は手を入れて、肩まで手を中に入れたのです。このように皮を剥ぎ取ってください。聖なる元者は彼のために仕事もしてあげて、そして彼にやり方も教えたのです。このように聖なる元者がいかにへりくだって他の人の仕事もしていたかというと、アドレット・ホバーの娘さんからの伝承によりますと、聖なる元者聖なる元者のもとに自分のヤギを連れてきて、すると聖なる元者はその血を絞り出したのです。ヤギから。聖なる元者は彼女に大きな器を持ってください。彼女が大きな器を持ってくると、私が大きな器を持ってくると、聖なる元者はその中に羊の血を絞り、そしてそれがいっぱいになると、自分もそこから飲み、そして近所の人にも飲ませてあげてください。そして聖なる元者のお祈りのおかげで、この牛乳は、父は祝福され、そして他の人々にもそれを分け与えるように言い、そしてその羊からは2倍の量の血が絞り出されたのです。またスラームをすることにおいて、そして集会に座ることにおいて、聖なる元首は非常に謙虚であり、素晴らしい道徳を見出すことができます。ある伝承によりますと、ハズラツ・アナス・ベン・マリからの伝承です。もし誰かが聖なる元首サラスラの前に来ると、聖なる元首は挨拶をし、そして、相手が手を引くまでに聖なる元首はずっとその手を握りしめたのです。そして聖なる元首サラサラは自分の顔、決してその人から背けることなく、その人が顔を背けるまで聖なる元首は決して背けなかったのです。そして決してまた別の伝承によりますと、ハザルタブ・ムサンナ・アル・ムキーからの伝承です。彼によりますと、聖なる元首サレラウレサラム、そして聖なる元首以前の預言者たち、アレヒムスラムは杖をよりどころとして歩いていました。杖で自分の体を支え、そしてそれは何も自分の威厳を示すためではなくて、それは一つの神様の御前で謙虚さの現れだったのです。そして聖なる元首の謙虚さは何よりも群を抜いていました。また、教友たちにも謙虚であるようにと非常に賢明な方法で説いていました。ある伝承によりますと、イブネ・ハザムからの伝承です。聖なる元首サレラルサラムの前で、ラクダを放牧している人たちと羊飼いたちの間で論争が起きていました。ラクダ飼いの人々は、私たちの方が、偉いんだと。そして私たちの方が飛んでいると。しかし羊飼いの人々は、いや、私たちの方がすごいんだと。しかし聖なる元首はその場行って、その論争が起きているのを見て、聖なる元首はこう言いました。預言者モーセは羊飼いをしていました。そして、ダビデも預言者として使わされていましたが、彼も羊飼いをしていました。私も預言者として使わされましたが、私も自分の家族、アジアという場所でよく羊を放牧していました。つまりこのように威張っている人に対しても、そして羊飼いが下に見られていたので、彼らの心も納得させたのです。アジアードはメッカの近くにあるサファーという場所にある放牧地帯で、そこもジアーと呼ばれています。ですから聖なる元首は決して
威張り散らかすことなく、貧しい人にも非常にへりくだって会い、そして彼らを慰めて、また伝承によりますと、ハズレット・アネス・ビン・マリックからの伝承です。村人たちは、村人の中に一人がおり、彼の名前はザヘルという人物でありました。彼は、聖なる元首サレラルサラムのために、その地域の田舎特有の特産物を持ってきていました。彼が行こうとすると、聖なる元首サレラルサラムもう彼にもいろんなものを持たせて帰らしていました。聖なる元首サレラルサラムこのようにおっしゃいました。ザヘル、私の田舎に住んでいる友人であり、そして私たちは彼の都市に住んでいる友人であると。ある時、ザヘルが市場で自分の、持ってきた品を売っていました。すると聖なる元首サラサラサラの彼の元にやってきて、そして後ろから彼に抱擁したのです。ザヘルは見ることができず、誰ですかと尋ねました。話してくださいと。しかし彼が後ろを振り向くと聖なる元首サララレサラムがいるのを見て、彼は自分の背中をそのまま聖なる元首の、胸につけたままにしたのです。すると聖なる元首は言いました。誰がこの奴隷を買い取りますかと。ザヘルはこう言いました。私のような人物には価値がなく、誰も私を買う人はいないでしょう。聖なる元首はこう言いました。神様の御前で、あなたは決して価値のない人間などではない。あなたは神の御前で非常に価値のある人です。ハズル・ムスリムラタナはこの出来事を引用しながらある説教でこう述べています。聖なる元首のある教友がいました。彼は生まれながらにして、顔があまり、優れない人であり、とても貧しい人で、服もボロボロで、そして彼はその後、汗をかきながら品を売っていました、市場で。すると、この教友は、しかし聖なる元首は、彼と非常に丁重に接しており、彼は汗だくであったため、悪臭を放っており、そして砂ぼこりも体についており、服もボロボロ身にまとっており、その時聖なる元首は彼の後ろから来て、子供と遊ぶような感じで、自分の両手で彼の両目を折ったのです。すると彼はすぐにこれは聖なる元首の手であるということを気づき、なぜかというと聖なる元首の手や腕には毛がなく、そして体も非常に、それと彼も自分の体を聖なる元首の体につけて、そして聖なる元首の服も汚れましたが、聖なる元首は決してそんなことを気にせずに、その手に置いたままに、これは私の奴隷である、誰か書いてはいませんかと。すると彼は、この共有は非常に嬉しくなり、こう言ったのです。私には何の価値もない人間です。私の買い手などいませんと。聖なる元首は、いいえ、神様の御前で、あなたの価値は非常にあなたは価値のある人間であると。ハズレット・ハッサン・ブン・アリ・レタラの方、聖なる元首サラさんの幸徳、そして謙虚さ、道徳性について、このように述べました。私は自分のおじ、ヒンビン・アビ・カラから聖なる元首のお姿について尋ねました。彼は聖なる元首のお姿をよく述べていました。大いに述べていました。私も彼に何か話が聞きなかった。すると彼はこう言いました。聖なる元首サラサラは非常に威厳のある人で、彼の顔は満月のように輝いていました。そしてこのすべてのハディスを述べたのです。詳細を述べました。ハズレット・ハッサンはこう言います。この伝承、私はフセンから隠していました。ハズレット・フセンからそのことを隠していました。聞いたことをハズレット・フセンから話しており、そして彼に話してあげました。しかし彼は
私より先に言っており、すでに彼は私よりも先に彼からそのことを聞いたことをすでに聞いていたのです。そして彼は自分の父からも、聖なる元首サッラサラムが家にお越しになったとき、外出するとき、そしてそのお姿についてすでにもう尋ねていると。そして、すべてを聞き出していたのです。ハズレイマームセンはこのように述べます。私は自分の父に聖なる元首が家に入ってきた時のことを述べました。以前はすべて外のことだったので、家の中ではどうであったのかを尋ねたのです。ハズレタリはこう言いました。聖なる元首はサラサラサラ自分の家に来ると、家にいる時間帯を3つに分けていました。一つは神様のために、もう一つは家族のために、そしてもう一つは自分自身のために。そして、自分自身のための時間も彼は、それを他の人々のために当てていたのです。そして、教諭たちを通じて、普通の人々にも宗教の話を届け、ディーンの話を届け、聖なる元首サッラッサランは、ウンマットのために分けた時間帯を、そのディーンのために、それが分類されて、その中の何人かは、何か必要性があったりだとか、あるいは、中には2つだったりとか、中には多くのことを困っている人がいました。聖なる元首サラッサラン、彼らのために時間を当てて、彼らの質問に答えたり、そして彼らに自分自身とウンマのイスラーのために、公正のために何をするのかを話していったのです。そして彼らの利益になるように。そして、あなたの中でここにいない人のためにこのことを届けてくださいと言い、そしてあなた方の中で、ここに来ることができない人の、ことを私に届けてくださいと。なぜかというと、ですから私はそのオデダーにも言いたいのですが、様々な地域で、マルカズに必ず何か困っている人のことを届けてください。聖なる元首サラサラムのもとには、様々なことが話し合われて、人々は聖なる元首のもとへやってきて、そして何も得ずに帰ることはなく、そして必ず善へと導く人となって帰っていったのです。イマム・フセインによりますと、私はそれから自分の父に聖なる元首サララレサラムが外出するときの様子について尋ねました。その間何をしていたのかと。その時彼はこう述べました。聖なる元首サララレサラムは不必要な会話はしませんでしたと。教諭たちを慰めて、そして彼らに決して憎しみを植えるようなことはしませんでした。人々に警告をし、そして常に注意深く行動するように説いていました。しかし、聖なる元首はこれらのことを決して感情に身を任せることなく話していたのです。誰かについて何かの疑惑があるなら、それを自分の態度を変えることなく、すべての人物に対して、微笑みながら接し、しかし気をつけるべきところでは気をつけて、人々の中にはそういう怪しい人々がいましたから、聖なる軍者は常に教諭たちに目をかけ、そして他の人々についても尋ね、良い行いを解き、そしてそれをするように進めて、そして悪が何かを解き、そして悪が広まらないようにしていました。聖なる元首は常に、真ん中の道を歩んでおり、聖なる元首はサララサラはいかなる状況のために準備ができており、権利の範疇にとどまり、それを度を越すようなことはしませんでした。聖なる元首は積極的に善を尊ぶ人を
そして人々に同情する人、人々の手助けをする人の位を高いとみなしていました。その人が一番聖なる元者の近しい人なり、聖なる元者もそのような人を好んでいました。ハザルト・イマム・フセインによりますと、そして私は聖なる元者サラサラムの集まりについて尋ねました。すると彼はこう言いました。聖なる元者は常にアッラーのゼクルをしており、そして誰か他の部族のもとへ行くと、その集会が終わるとそこへ座り、そしてそこにそれぞれのみんなの権利を果たしたのです。決して誰かが誰かよりも好んでいるのを見せつけることもなく、聖なる元者のもとを離れるまでその人のもとへいて、そして何か必要を求めると、聖なる元者は物柔らかに接するか、あるいは何か持たせるまで決して帰らせることはしませんでした。誰か何かを求めてくれば、それをその人に渡し、そして何もあげるものがないときは物柔らかに接していたのです。聖なる元者の道徳はすべての人のためであり、みんなのために父親のような存在に乗り、聖なる元者にとっては皆が平等であり、そして聖なる元者の集まりは決して声が荒げられることはなく、あるいは誰かの不敬をすることもなく、誰かの弱点や欠点を述べることもなく、みんな畏敬のもとで、決して誰かの弱みについてや欠点について話すことはなかったのです。みんな謙虚になって話し、そして年上の人には尊敬し、年下の人に対しても尊敬を払っていました。あるいは誰か知らない人が来たら無視するのではなくて、その人にも丁重に扱っていたので、ハズレムスリムを入れたのであると、神様の満悦を求める人たちは、決して何か大きな地位を求めていないのです。彼は常に孤独一人で崇拝礼拝することを好むのです。しかし、そのような人に対して神様は、その人類の構成のためにそのような人を選び使わすのです。聖なる元者サレラレサラも、洞窟で多くの時間を過ごしていましたし、決して誰かに悟られることを嫌っていたのです。しかし、神様は聖なる元者を世界に示したのです。聖なる元者のもとには多くの詩人がやってきて、そして聖なる元者を褒めたたえる詩を歌っていました。しかし、聖なる元者サララサラムがそのような称賛の言葉を聞いて喜んでいたと考える人は間違っていて、そのような人には呪いあれ。神様が褒めたたえる。神様の召喚こそが真の称賛であり、このような詩人というものは、神様は天からそのような人を褒めたたえるのです。約束されたメシアはこのように述べています。キリスト教徒は聖なる元者サラサラムのもとへやってきました。聖なる元者はその人をおもてなしをして、彼は空腹であったので、聖なる元者はお腹いっぱいになるまで食べさせたのです。彼に寝床を用意して、彼が寝た後、彼はお腹を壊してしまい、寝床を汚してしまったのです。すると人々はこの恥ずかしくなり彼は家を後にしたのです。すると人々が彼の寝床を見ると、彼らは聖なる元者にこう言ったのです。このキリスト教徒は寝床を汚してどっか行ってしました。すると聖なる元者は私がきれいにしますと言いました。しかし人々は聖なる元者はその必要はありません。私たちがいるではありませんかと。私たちがきれいにしますと。聖なる元者は、いや、彼は私のゲストであったので、私がその命を全うしますと言って、水で自分の手できれいにし始めたのです。これほど彼は謙虚であったのです。そしてキリスト教徒が金の十字架を寝床に忘れてしまったことを思い出し、彼は帰ってきました。すると聖なる元者は、その汚れてしまったシーツを自分の手で、洗っていたのです。すると彼は非常に後悔し、
もし私だったら絶対に洗わなかったと。ですから、このような人物、これほど彼は無視無欲、そしてこれほど謙虚な人物は必ず神様の使いであり、彼はムスリムとなったのです。彼のこの聖なる元首のこの行動を見て、聖なる元首サララルサラムが一番最初にあった啓示、その時も聖なる元首の啓示を見出すことが、謙虚さを見出すことができます。ハジル・ムスリム・アルダランはこのヒラ洞窟であった出来事を引用しながらこのように述べましたいます。一番最初の啓示は、洞窟であり、大天使ガブリエルが聖なる元首の前に現れ、そして大天使ガブリエルが読めと言いました。その返答として聖なる元首アッサラさんはこのように言います。まあ、ナビカーリ。私は読むことを知りませんと。つまり、この責任を、この重荷を私は背負うことができないという意味だったんです。その時、聖なる元首の前に本が置かれたわけではなく、そしてそれを読むことでもなかったのです。大天使ガブリエルが言うことを聖なる元首は口頭で繰り返すだけでしたし、それをただ繰り返すだけでしたが、聖なる元首は謙虚にもへりくだって、しかし聖なる元首はこの任務のために聖なる元首を選んだので、何度も読むように3度目で聖なる元首は繰り返し唱え、そして天使はラッベイクラ、ビスメラッベイカラジカラクという説を唱えさせたのです。そしてこの出来事について、もう一つはハズルト・ムスリム・ラダラはこのように述べています。タフシールにおいて、タフシール・カビールでこのように述べています。聖なる元首サラサラミ啓示があったとき、聖なる元首サラサラは非常に謙虚にへりくだって、他の人々に何か啓示があったり、何か麻酔を見たりすると、彼はすぐに他の人たちのもとへ行ってそのことを話します。私たちはこんな啓示を受け取ったと、こんなマサの夢を見たと。しかし、聖なる元首アサレララサラのもとに大天使ガブリエルが来た。いくら読めと言っても、聖なる元首はマーナビカーリと言ったので、私は読むことを知りません。三度それが繰り返しすると、聖なる元首アサレラサラ神様から、それを何度も読むように言われたので、聖なる元首はその命に従い、聖なる元首は預言者モーセのように、私に何か他の支援者を、助力者を与えてくださいとは言わずに、聖なる元首はこの重荷を一人で背負うことにしたのです。ハジルト・ムスラマ・レタナはこのように述べます。聖なる元首の謙虚さの例はもう一つあります。ある時、あるアンサールの教友が病を患い、聖なる元首をお見舞いのためにお越しになり、そして帰り際に、そのアンサールの教諭は聖なる元首に帰りのために、馬を授け、そして息子に聖なる元首サララルサラムと共に行って、誰か他の人に、聖なる元首と一緒に、家まで送るように言ったのです。そしてしばらくして息子が帰ってきたのです。息子は父は息子に尋ねました。私はあなたを聖なる元首を送るために使わしました。聖なる元首の警護にもなるし、そして馬を連れて帰ってこればいいと。すると息子はこう言ったのです。私は仕方なかったのです。聖なる元首はサラダサラムが、外に来て、私に、後ろに乗るように言ったのです。すると私はこう言いました。聖なる元首は私はそんな無礼な真似はできません。すると聖なる元首はこう言ったのさ、あなたが徒歩で私だけがラクダに座っているのは私も耐えられません。私と一緒に乗馬してください。あるいはもう家に帰ってくださいと。すると私は、乗るよりも帰ってきました。そして聖なる元首は一人で帰っていったのです。また別の伝承によりますと、ハズレタ・アブドゥラカの伝承です。聖なる元首サラダラサランはある寝床に寝ており、するとその寝床の跡が聖なる元首の体についていました。すると私はこう尋ねました。聖なる元首は私はあなた方のために寝床を作りましょうと。聖なる元首はこう言ったのです。私は世俗とは何の関係もないと。聖なる元首はこう言いました。私は世俗とは何も関係ない。私は旅人であり、疲れると木陰で休んで、そして出発して歩いて、そしてそのまま旅を続ける。ブハリからの伝承によりますと、ハズレト・ウマルはこのように述べています。私はある時、
聖なる元首サラルサラムのもとへ発参じ。その時聖なる元首は、で自分の自室におり、そして聖なる元首は横になっており、夏目氏の葉っぱを詰めた枕があり、そして他の草が聖なる元首の寝床には敷いてあり、私はその聖なる元首の体にその敷かれていたマットの跡が残っているのを見ました。そして私はそれを見て涙を流しました。聖なる元首は、なぜあなたは涙を流しているのですか。私はこう言いました。聖なる元首。ペルシャとローマの王たちは贅沢な暮らしをしているのに、あなたは神の預言者であるのに。すると聖なる元首はこう言いました。彼らのためには現世があり、私たちのためには来世があることに喜んでください。と述べたのです。約束されたメシアはこの出来事を引用しながらこのように述べています。聖なる元首サレラルサラムはの世俗からどれほどかけ離れていたのかというと、ある時、ハズレト・ウマラは聖なる元首に会いに行きました。聖なる元首、ハズレト・ウマラは許可を得て、聖なる元首の自室へ入りました。入室しました。聖なる元首はその時、夏目足の葉っぱを敷いた寝床に横になっていたのです。すると部屋は空っぽで何も飾り付けもなく、ただ壁に刀がぶら下がっているだけでした。そして寝床があって、そして寝床の跡が聖なる元首の背中にもついていました。ハゼト・ウマリはそれを見て涙を流し、聖なる元首は、ウマリよ、なぜあなたは泣いているのですかと、ハゼト・ウマリはこう言いました。ペルシャやローマの王様たちは贅沢三昧なのに、あなたは、神の預言者にして現世と来世の王であるのに、この状態で生活しているんですかと。聖なる預言者はこう言いました。ウマリよ、私は世俗に何の興味もないと。私は旅人のようです。その旅人はラクダに乗り、自分の目的地に向かって旅を続けて、砂漠を横断しながら、そして暑さが厳しくなるおかげで休んで汗が乾くと再び旅を続けるような旅人です。そして態度の悪い道徳がない人たちに対しても聖なる元首は忍耐しながら快く接していたのです。ある人物が聖なる元首のもとへやってきて、そして自分の権利を主張しありました。そして非常に厳しい口調で聖なる元首を責めたのです。教友たちはその人に対して怒りをあらわにしましたが、聖なる元首はほっときなさい。なぜかというと、この権利、彼が主張している権利を私は満たしてあげないといけないので、ですから彼のためにラクダを買って差し上げなさいと。つまり借金を求めた人にラクダを買って彼に差し出さないと。すると、借金ほどのラクダを得ることができませんでしたと。すると聖なる元首は、それをだったら買い与えなさいと。なぜかというと、あなた方の中で、借金を返上することにおいて最も優れている人が優れている人で、ここでも、借金の返済において言い争ったり、その借金の額を減らしたり、主張する人がいます。このことを理解すれば、私たちの中の様々な問題が解決します。また、聖なる預言者の謙虚さについて、聖なる預言者サラサラがメッカ征服の日にカーバ神殿に入ると、外れたアブーバカルは自分の父を連れて聖なる預言者のもとへ発生じました。聖なる預言者サラサラが彼を見ると、聖なる預言者はこう言いました。アブーバカルよ。なぜ自分の年老いた父親をここに連れてきたのですか。私が彼の元まで行ったの。彼の家まで。すると、ハズタブバカラはこう言いました。聖なる預言者。いえ、彼があなたのもとへ来なければなりません。あなたが彼の家に行くのではなくて。ハズタブバカラは、聖なる預言者の前に自分の父を座らせて、そして聖なる預言者は彼の胸の上に手を置いてこう述べたのです。イスラムに入信してください。そうすれば平安を得ることができます。すると、アブカハファは入信したのです。また、家において、聖なる預言者は質素な生活についてハズレハサンからの伝承があります。
聖なる元者サラサラムの扉はみんなのために開かれており、誰か警護兵がいるわけでもなく、あるいは大きな豪華な器でご飯が差し出されることもありませんでした。聖なる元者サラサラムから会いに来た人は簡単に聖なる元者に会うことができました。そして聖なる元者も彼と共に座り、そして自分のご飯も下の床に置いて、非常に質素な服装を着て、そしてロバに乗ったり、そして人々を自分の後ろに乗せたり、そして食事の後自分の指を舐めてきれいにしていたのです。この指を舐めることについて、ブハーリにある伝承があります。聖なる元者サラサラはこのように言及しています。食事の後、指を洗う前に、手を洗う前に自分の指を舐めるべきだと言ったのです。指を舐めることについて、ブハーリのブハーリの解説者、ハズル・シャー・ワリウッラサーブの解釈は次の通りです。イスマイル医師によりますと、これは様々な方法で、あるいは医者たちが同意していることがありますが、賛同していることがありますが、人の指には特別な力があり、つまり服の柔らかさを見たいのであれば、私たちはそれに手を置いて、手をなしに、指なしに私たちはその柔らかさを測ることはできません。しかし、足を指で柔らかさを確認しようとすれば、それは成功しません。なぜかというと、人の指には特別な力があり、そして指で、目とも大きな関係があり、ですから集中する人たちは、その指の方を必ず見るのです。そうすることによって、ミスメルズムをしている人は天に集中しているのです。そして自分の目的を達成することができます。最近のこの時代では全て機械で用意されますが、しかし当時はそのドクター・イスマイル医師は非常に優秀な外科医、内科医でもあったので、それは機械で作られる薬よりも大きな効力があると。ですから食事をするときに、手で食事をするときに指で、目線はその指の方に行きます。その後手で、水で手を洗う前に、あるいはナプキンで手をきれいにする前に、指を舐めれば、それが胃に届き、早く食事が消化されるという、それが当時の医師たちの見解であり、現代ではそれに反する意見が多いかもしれませんけれども、食事の後、手を洗う前に指を舐めることには効力があります。また、ハディースにはこう書かれています。自分の指を舐めるまでに手を洗うべきではないと。解説者たちはこの指を舐めることについてこのように述べています。それは誰か他の人に舐めさせることではありません。自分の手で舐めることができますから。なぜかというと解説者とたまに全く違う見解をし合う。これは、決していいことではなく、あるいは他の人に自分の指を舐めさせるのは、それは人の尊厳を傷つけるものであり、ですから食事後は自分で指を舐めて、そして周りの人にもそれぞれ、それを舐めてきれいにして、このような医学的な効力を得ることができるようにするためです。聖なる元首のこの教訓に秘められている効力を得るためにです。また、モスクの清掃についても聖なる元首は決してそれを恥ずかしがらずに行っています。ある伝承によりますと、聖なる元首サラサラムは、モスクに、
砂ぼこりを、きれいにしていたということです。ほうきなのできれいにしていたということです。ハゼルタ・ブ・フレラからの伝承によりますと、大天使ガブリエル、聖なる元首の元に座っていました。聖なる元首は空を見て、天を見て、ある天使がやってきて、大天使ガブリエルはこう言いました。これは自分の誕生した時からこれまでに降臨したことがない天使です。その天使が降臨すると、彼はこう言いました。ムハンマドよ。あなたの主があなたのもとへ私を使わしました。神はこう言っています。あなたは王のような預言者になりたいのか、それとも人間の預言者のままでいいのか、普通の人間の預言者でいいのか。それと大天使ガブリエルは聖なる預言者にこう言いました。謙虚でありなさい。それと聖なる預言者はこう言いました。普通の人間の、普通の一般人としての預言者でいい。これは大天使ガブリがそう言わなくても聖なる預言者のこれはネイチャーであったので、このような返答をしていたでしょう。そして、教諭たちにも常にそれを説いています。私は一人の人間の預言者に過ぎないと。ですから、そのような時があったとしても、聖なる預言者は非常に謙虚で、私は王のような預言者ではなく、一人の謙虚な人間として、謙虚な人間として生きていきたいと言っていたのです。一人の真のムスリムはどのような謙虚でならなければならないのか、ある伝承によりますと、ハデダ・ヤーズビン・ヒマールはこのように述べています。聖なる預言者サラサラはこのように述べられました。神様は私に啓示をして、謙虚でありなさいと説きました。そして決して誰かに対してひどい行いをしてはならず、あるいは傲慢に振る舞ってもいけません。聖なる預言者の真の従者である約束されたメシアは私たちにこのような教訓を説いています。常に謙虚でありなさい。謙虚を学ぶのは難しいことではなく、人間自身が非常に謙虚で謙遜な存在であり、そのために人間は誕生したのです。マーカラクタルジンナはインサイラリアム。私は、人間と人を誕生させたのは崇拝するためであると。傲慢はすべて創作である。その傲慢な衣をかなぐり捨てれば、そこには謙虚さしかありません。私たちに訓令を解きながら、聖なる原始サラッサラン、謙虚さについて約束されたメッシュはこのように述べています。神様は非常に慈悲深く、様々な方法で人間を育て、そして慈悲をかけるのです。その慈悲があるから、神様は預言者を使わせたのです。そうすることで人類を、不浄な人生から救うのです。しかし、人間にある傲慢な病気は、それは非常に危険な病であり、人にスピリチュアル的な死をもたらすのです。傲慢であること、おごり高ぶる、そうすることで人は悪魔の兄弟となってしまうのです。ですから、この傲慢さが悪魔を屈辱させたのです。ですから人間の謙虚さ、へりくだること、それがあれば、これは預言者たちの特性であり、彼らには全ての側面の謙虚さと尊敬さがあり、そして何よりも聖なる預言者サラサラのこの特性があり、ある人に尋ねられたとき、彼はこう言いました。真実を話すと、私以上に彼は私に尽くしてくれるのです。アッラフマサッラアラムハンマドワラワバリカサッラ。これが、聖なる預言者の道徳の模範であり、そして多くの、ですから、誰かの謙虚さ、謙遜さ、忍耐を見るのであれば、そこから従者からそれを伺うことができます。男性や女性の中には、少しばかりか誰かが間違いを犯したりするとすぐに悪口を罵倒し合います。チャイに砂糖が少ないと騒いだり、あるいは塩がご飯に少ないとわめき散らしたりする人がいます。しかし、真の謙虚さというのは、乾いたパンにすら満足する人です。それを知りながら、それに構わない人は、神様は、誰か貧しい人が物乞いをして
るとき、その時に人の善がわかるのです。神様はすべてのものを作りました。誰も神様と対抗することはできません。貧しい人との接することで、その人の中にいかに神様を崇拝していることがわかるのです。貧しい人との接し方でわかるのです。どうか神様が私たちに聖なる元首サラサラムの教え、そしてスンナを全うしながら、謙虚であり続けることができますように。金曜礼拝の後、私はある葬儀礼拝を引率したいと思います。それは、マリク・ダウッドさんのものです。彼はカラチ出身であり、先日彼は亡くなりました。インナリラヒンナリヒラジオ。神様のおかげで彼はオスイヤ制度の一員であり、彼の祖父モハマディンさんは、バルタワラ・シアルコート出身であり、彼は1914年に2代目カリフの手の下で、入信し、そしてその後彼は、マリク・ダウッドさんは、セクティマール・サダル・ジャマー、アンサールラでも奉仕する機会がありました。遺族には3人の娘と4人の息子があります。息子の1人は、ガンビアで奉仕している宣教師です。そして彼は奉仕しています。そして奉仕しているため彼は父親の葬儀に参列することができませんでした。この宣教師であるアクマルさんはこのように述べて、私たち父親は非常に朗らかな人物でタブリーグも積極的に行っており、そして常に彼は自分の土地に視察行く際も、彼はそこでタブリーグをする口実を見つけてはタブリーグをしていました。そしてパキスタンで法律が厳しくなるまで彼はパンフレットも持参しており、常にタブリーグをしていました。そのため彼は人々に、彼は非常におもてなしをする人で、どんな客人が来ても、マルカスから客人が来ても、おもてなしを積極的にしていました。家でナマースセンターを作っており、そしてバージマットマーズも捧げていました。ファジャルの礼拝の後、彼は聖クランの朗読も行い、そしてセンターの、彼のセンターには他の地域からも人々は順番をしにやってきていました。そして彼が自分の土地を視察しに行く際には、彼はこう言いました。自分の畑や土地に行って、私はそこでナファルを捧げて、そうすることで神様の祝福があり、より豊作になるからです。また彼は村で自宅を建設しましたが、子供たちにこれはジャマーテに献上してセンターにしますと言って彼は実際に自分の自宅を献上したのです。彼は本当におもてなしをする人でありましたし、人々の手助けをよくしており、そしてジャマートの標準であり、説教を聞くことが彼は積極的にどうか神様が許しと慈悲を与えるように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر